Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri One Piece Pirate Warriors lau honetara. Hasi aurretik mi esker nire jarraitzaileak zareten guztio, zuek gabe hau ez litzatekelako berdina izango, beraz mi esker guztioi, eskar ez dakizun eta ez dakizuen eta abenturarekin aurrera jarraituko dugu, ea zer moduz moldatzen garen. Bale, uste dut zaurekin jokatuko dugula. Hori da, aurrera goaz. ルフィが去ったコロシアムではなおも戦いが続いていた。レベッカとキャベンディッシュが出場した D ブロックは予想外の展開となる。キャベンディッシュの内に眠る殺人鬼の別人格白馬が突如覚醒し、レベッカ以外の出場者を一掃。その後キャベンディッシュ自身は眠りに落ちたため失格。ただ一人立ち上がったレベッカが決勝進出するという大番狂わせが起きた。決勝に勝ち進んだのはサボ扮するルーシー、レベッカ、バルトロメオ、バージェス、そしてドン・キホーテファミリーからディアマンテの5名。アリーナに決勝戦開始のゴングが鳴り響く。一方予選で敗退した選手たちは揃って行方をくらましていた。彼らは皆ドン・キホーテファミリー幹部の能力者によりおもちゃに変えられ、ファミリーのために働かされていたのだ。おもちゃにされた人間は他人の記憶から消えてしまうため、その事実に気づく者はいない。打倒ドフラミンゴを誓うおもちゃの兵隊はこのおもちゃ化を解除することが勝利の鍵だと考え、ウソップ、ロビン、フランキーに協力を要請。作戦は見事成功し、おもちゃの兵隊自身も人間の姿に戻る。彼の正体は元ドレスローザ軍隊長キュロス、レベッカの実の父親であった。ウソップたちから連絡を受けたルフィはこの国で起きていた悲劇の全容、そしておもちゃの兵隊の正体を知る。その頃決勝戦が行われているコロシアムはおもちゃが突如人間に戻ったために大混乱に陥っていた。Zaurekin jokatu du bagarri. Vale. Voy aurrera. Luffyren anaiarekin borrok egitera. Maずい状況だ。おもちゃ化が解除されたってのか。こりゃたまげた。思い出した。私にはお父様がいたの。何言ってんだおめえ。それがどうやらこの国のからくりだったようだな、レベッカ。ひとまず試合にけりをつけよう。ものには必ず核がある。竜双剣、竜の息吹。Momentazo. メラメラの実もらっていいよな。メラメラを食いやがって。エース、もらうぞお前の技。ねえナビグから危険。
どうにか出られたが町は大混乱だ。あれはコロシアムから海賊が出てきたぞ。やっも逃すな。やっ延長やっやいマッスルメロン、あいつらを片付けるぞ。バルトロメオつけろ。人の花四方の塔の旗を打ち抜いたでおなじみの狙撃キング先輩にそっくりだども。本能ね。嘘だって一味に心をぶち抜かれたロビン先輩とでやっエニエスロビンぶち抜きコンボだべ。お前何に興奮してんだ No vas よ a バ usar ニヤ野郎。 久しぶりねサボ。いろいろ話したいけど今無理そうだ。僕はカブトの戦いで目をつた頃だ。戦力としては数えるだ。危なかった助かったぜ。ルフィ王宮にいるそう。急いで合流しましょう。爪だ。俺たちは自由だ。誰の言いなりにもならねえぞ。海賊たちが暴れ始めた。このままじゃ町の人たちが危険に。俺は革命軍。そうか、あいつがメラメラの身を食いやがったのか。日頃じゃねえな。そのメラメラの身を野球に行く前にあいつらを倒しとくか。
力を奪ってやりたかったが。メラメラの実まで食いやがって。あれはあいつの形見だ。誰にも渡さねえよ。Nada, no sé si la parrillada, una loco.海賊どもを捕まえとけよ。囲まれると厄介。急ぎましょう。せっかく人間に戻れたのに誰か助けてくれ。この戦場で活躍すれば僕の Diamante 人 double 気も presión, ya me vende la ベツキーたちと合流する。急ぐぞ。これは爪だ。
俺らを解放してくれたらいいのか。頼む、仲間にしてくれ。やっほっとやっ勝負ほっやっVale. Fujitora, benetan. 麦わらの一味全員捕らえさせていただきます。数あっても当たれやしやせん。足一人で弱い出しやす。ここは俺一人に任せる。みんなは先を急げ。麦わらの一味およびそれを手助けする戦士たち、それらに危害は加えさせない。El almirante ahora aquí.使わせていただきやすよ。忌々しき海賊たちの残した戦いの残骸。俺たちは革命軍だ。十字架。Ya le ahora continuo. Críticaこりゃまずい。なんとかしやせんと。引きつけられる。宇宙に逃れればしのげるか。Michara. Bueno, ese no será que ahí será ahí se hará.
海賊の援護は革命軍の仕事ですそうだとも。革命軍として彼らを守るか。いや間違いない。兄としてだ。Bueno, es que etsaiak gaituko dituzten daudelako. Erdian jarri da.助けを求めたら必ず駆けつける。もう二度とあんな思いは。これ以上の質問はやむなり。Pues el Sabe Mayor. Vale.
カイドウ Pollitera はこの garaitua. 国じゃヒーローになれねえんですよ。わしはあんたに阻まれただけだ。まるで博打だな。 Vale. 誰だ兵隊てめえはキロスか？真のドレスローザを取り戻しに来た。トラ麦わらや。Pica. あ石のやつピーカ。想像以上にしてやられたな。ミンゴが生きてる俺はまずい事態だ。鳥かごを使わざるを得ない。始まった。鳥かごだ。この国の真実が漏れる前に、今この島にいる奴らを皆殺しにするつもりだ。王宮だけどっかに行くぞピーク。石なら地形でさえ変えられる。王宮待ていいね。 Informes, investigación. Nahi kondo onda kapitulu hau. Beraz, abizan da den, ez bedu guztoko esan zaizuela, eta horrengoan gehiago agur.